僕たちは13年も年が離れているから、もしかしたら普通の夫婦より一緒に出る時間は少ないかもしれないね。13年分長生きしてずっと一緒に人生を歩んでいけるよう、日々の暮らしを丁寧に送ることを誓います。慎吾へ。ちょうど2年前の今日、初めて2人で遊びに行ったね。初めてのデートの時、13歳も年下の僕から支えを受けたあなたは、あまりの年の差に初めは戸惑ったけど、何を考えてるのと僕に聞いたね。自分の気持ちと激しく格闘した。楽しいことや辛いことを共にして、これは恋なのかと。本当は初めからここに来ることを考えていました。そういうこと、うん、いいと思うよ。あなたのどこが好きなのか、ずっと言葉にできない自分がいました。今ここに宣言します。あなたの純粋でまっすぐなところが好きです。何かをやるとき、とことんこだわり妥協しないところが好きです。うちに秘めた熱い思い、周りの人への素直な感情、そしてちょっと嫉妬するぐらいセンスのいいところも好きです。あなたを知れば知るほどに好きになっています。この結婚を決めるのに、私以上に慎吾はすごくすごく悩んだと思います。私たちだけが得られる幸せにかけて、私との人生を選んでくれて本当にありがとう。今すごく幸せです。僕はあなたをより一層素敵な女性にした13年間も含めて愛しています。私も結構初めから報告を受けてまして、うまいこと言ったらいいなと思ったら、もうすごいスピードでドーンと行ってしまったので、もう本当に良かったなと思って。素敵な人生を作ってください。では乾杯。これからも私たちのことを見守っていてください。二人が出会い、愛を育むとき、心から祝福してくれる仲間や先輩が僕にありました。そして今、わがままでまだまだ未熟な僕を認め、愛してくれるあなたがいます。こうして今この場所に来れたことが、僕は本当に幸せです。